今日も全力ぶっちぎり、マキピロ君とリオでございます。ということで、はい、周りと差をつけろ、反射が最短で上手くなる練習方法、はい、をちょっとね、ご紹介したいなと思います。はい、でですね、まあよく聞かれるんですよ、うん、どうやったらモンスト上手くなりますか。あー、あるね、うん、うん、まあ練習したいんだけど、練習方法が分かんないとか、うん、あと何をね、覚えたらいいのか分かんないという人ね、結構見えると思います、うん、で、やる気はあるけど方法が分からないって人のために、うん、最短時間でプレイヤースキルをね、一気に上げる方法、まあね、いろいろ考えてみました、はい、ということで、初級編、中級編、上級編と、うん、3段階に分けて皆さんに、ご紹介したいと思うんですが、はい、今回は初級編でございますということで、うん、早速参りましょう。はい、全力バッチリ。はい、ということで初級編、はい、モンストのね、反射でよく使われる階段、うん、ああ、うん、ありますねって言われる技がね、あるんですが、そちらの方を、はい、初級編では説明していきたいと思います。はい、で、この階段をね、使いこなせるようになると、まあ、豪絶とかね、うん、運極にものすごい近づいてすると思います。プレイスキルはね、グッと上がると思います、うん、逆にこの階段ね、使いこなせないとちょっとね、難しかったりとかするんですよ、うん、なので、まあ、今回は、階段2をメインで話していきたいと思います、はい、で、階段ってなんぞやっていう人ね、多分見えると思うので、うん、ちょっとね、ご紹介したいと思います。はい、はい、ということでね、これが、階段と言われるやつでございます、はい、まあ、コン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 ってね、階段のように上がっていくから、うん、階段って言われる技で、まあ、これのね、応用編とかもいろいろあるので、うん、まあ、これをまずメインに覚えてもらうという形になります。はい、で、この階段を、うん、一番練習しやすいのが、さっきも VTR であったんですけど、はい、大黒天なんですね、うん、で、鬼がガンマンを蘇生するので、うん、階段でね、処理をするのが基本になります、はい、鬼さえね、倒さなければ、うん、ガンマン何度でもね、蘇生してくれるので、非常にね、練習がしやすい場所、うん、で、ある程度モンスト歴は長くて、実際ですね、その実装当時に大黒天を運極にしてる人はね、この階段っていう技がしっかりね、身についてるんですよね、うん、はい、なので、今回はそれをリオちゃんと一緒にやっていきたいと思います。じゃあ突撃、うん、しっかりね、階段決めてください。私、はい。大丈夫だよね、一応分かっとるもんね、あ、階段自体はね、階段自体は分かってますよ、はい、できるかどうかは別として。まずね、この、気持ち悪い顔を浮かんでると思うんですが、これのこと。ここから、上のにゃんこを反射させて、下で右上はめて狙っていきたいと思います。あ、これ別に初手はね、別にいいんですよ、うん、大丈夫。じゃあ、こっからお願いします。え、こっから、下から、下から行ってもいい。お、あ、いい、無理や、違う。ちょっと待って、あ、ちょっと待って、待って、やばい、これ。ナイス。そう、あのままね、結構ね、角度つけちゃうと入れ歯しやすいんですよね。入れ歯が怖い。まあ、まあ、変なハマり方したけど、一応階段できてますので、うん、待って、待って、これどうすればいいんだ、これ抜けます、抜けてない、まあ、そんな気はしてました。まあ、配置によってはね、もうどうすることもできなくなったりとか結構あるので、下がっていくか、いいよ。で、鬼倒しちゃうとね、もう蘇生されなくなっちゃうから、これもしょうがないかなって感じですよ。微妙なやつですね。なんで、これ薄めで、超薄めでいきます。おお、さすが。どうした、どうした、お、よしよし、
えっ、そしてもした、ここから上下だ、角度がちょっときつかったからね、いけそうだよね、ギリギリ、あ、そっちから行く、横かで横でも行けるかなと思った。あ、うん、右入って、うん、いや、入れんくね、これ行けると思う。じゃあ入っても多分届かんよ、上まで。本当？多分ね、うん。入っても届かん、足がさ、うん、足がもうちょっとこう、何思ってたより短かった。あ、思ってたより短かった。この犬の足が思ってたより短かった。判定がね、あー飛んでった。あ、結構ね、やっぱ角度によって飛びやすい角度とかあるので、それをね、覚えるっていうのも一つなんだよね。でもね、いいよ、入れなきゃ、入れなきゃ、気づけね。今はね、大黒天結構ブッパーで行けちゃうから、うん、なかなかこういうパーティーやることはあんまないと思う。そういうことだって。あー、ずれた。逆転な。逆転なかった。違う。いや、下の方が行きやすそうだな。今の行っていいんじゃない。ツー。OK。 あ、投げるわ。おお、なんか始まるね。打っていいよ。いけ、うん、いや、いいしてね、絶対取るな。ええー。そもそもキャラってさ、あんま使ったことないけど、結果優先結構好きだからな。上手に使えんの。だから、イザナミワンパン、うん、やったことないのよ。これね、ボクソー、ボクソーやる。あ、危なかった。えらいとこにおり、あ、あ、あ、
ちなみにどれ固まったの？クロさん。どっちに乗ってか分かんくなるよな。ミステリーじゃないですハムヘム。いやあ。すごいことになってるよ。うん、びっくりした。ちょっと勝ったら死んだ。はい、ということで、まあ、久々にね、はい、やってみたんですけど、まあ、やっぱ、久々にやると楽しいよね。そうね、なんかこの角度で入れ歯するんだとか、うん、あ、この逆に、あ、薄いとダメなんだとか、そうやね、結構いろんなね、発見もまた再びありの、はい、うん、まあ、やっぱ面白いなと思いますね、うん、まあ、とりあえずこの階段ってやつを覚えれば、うん、これのね、応用編とか、うん、中級編の方で使っていきたいと思いますので、はい、またね、よかったら中級編の方も楽しみにしててください、はい、まあ、ぜひともね、この階段はとにかく身につけてほしいなと思います、うん、まあ、これを知るってことだね、うんうん、この2回目、1の、2体目鬼のところガンマン鬼っていくから、うん、このガンマンのとこでの入れ歯だけは覚えた方がいいよね、一発目の、うん、その角度は覚えた方がいいと思う、入る角度っていうか、そう、ね、うん、この角度で弾いちゃうとガンマンで入れ歯するとかね、うん、結構そういうのあるので、はい、またね、そこで鬼のとこで入れ歯するのはもうある程度はもうしょうがないから、うん、うん、まあ、その辺もね、いろいろ覚えて、はい、やっていただけたらなって思います、うん、ということで中級編もお楽しみに、はい、ということで今回はこれで終わりたいと思います。それで皆さん、せーの、いい夢見れよ。ありがとうございました。ありがとうございます。さあ、問題は中級編やで、ね、中級編何やるの？ん？何やるの？それは今は言われへん。言われへんのか。アバロン山竹読んでやるとか言われへん。思いっきり言ってるやんけ。お楽しみに。